ゴルフスイングの基本を覚える上でやってほしい順番があります。まずグリップ、それから自分の適正なトップの位置、そして基本的なスイングの動作というものを、これから紹介する流れで覚えてください。まずグリップなんですけども、クラブのこのトーがですね、真上を向きます。そして飛球線に平行、地面に平行ですね、水平ですね。そして左の手をですね、前からもう自然な形で持ってきます。で、できるだけこの指の付け根、この部分にクラブを合わせて、あとは自然に握ってください。で、ここでのポイントは、こうやって握ったときに、ここにですね、角度が若干つきます。これがまっすぐに張らないようにしてください。これが少し曲がる程度。ね、これです。そして、右手は肩幅ぐらいに手を添えて、まずバックスイングに無意識に上げていきます。そうすると、右手と左手の手の高さが違うんですけども、右手を左手の高さにこういうふうに持ってきます。これが皆さんの適正な高さです。そしてここから一気にティーアップしたボールを打って3秒間静止する。これで基本的なスイングをまず作ってください。後ろからちょっと見てください。頭が上を向いて飛球線に平行です。そして左手を正面から持ってきて、ここが少し曲がる感じですよね。そしてバックスイング上げました。はい、右手を左の手の位置に戻していって、このトップの位置からスイングをして3秒間静止する。まずこの動きでスイングのベースとなる動きを徹底して覚えてください。